もなく目的地付近です。目的地に到着しました。案内を終了します。運転お疲れ様でした。
曇りよるわどんぐらい入れんの？どれくらい入れればいいんですね。5皿で全部半分ぐらいかな。メスいいですか。うん、うまっ。また風が出てきたね。ね。テイク5か。もう撮ってんの？
最悪。なんでやっぱ炭火は違うね。